え？私が一人で商談に？ああ、そうだ。行ってこい。これは部長命令だ。ちょっと待ってください。あ、なんだよ。部長命令に逆らうのか？逆らうとかじゃなくて、私入社して1ヶ月ですよ。ついこの前まで大学生だったんですよ。そんな私があの天下のうぐもりグループとの商談に行っちゃっていいんですか？おい、行け。なんだ？新入社員だからって行けないとでも言うのか？ムクモト、お前はまだ大学生気分が抜けてないようだな。社会では上司が行けと言ったらすぐに行くんだよ。つべこべ言わずに行け。わかりました。ただし、もし商談がうまくいかなかったら責任を取らせるからな。え？いいじゃない、当たり前だろ。それが社会人というものだ。はい。話は以上だ。消えろ。失礼します。上からうぐもりグループと契約してこいと言われたが、そんなの無理に決まってる。だからとりあえず新入社員を特攻させ、商談したという事実だけ作り、あとは新入社員に全部責任をかぶせる。我ながらナイスな作戦だな。私はムクモトヒナ。今年の春に大学を卒業し、社会人になりたての22歳だ。1ヶ月間研修の日々で、今日から現場に配属されたんだけど、まさか初っ端から天下のうぐもりグループとの商談を任されるとは。しかも一人で、右も左もわからない私が本当に商談に行っていいのだろうか。そして商談当日。ムクモトヒナです。よろしくお願いします。あなたは小学生かしら？そういえば社会科見学で小学生が来てたわよね。きっと迷っちゃったのね。今そっちに連れてってあげる。違いますから、私は小学生じゃありません。22歳なんです。社会科見学じゃなくて商談に来たんですよ。冗談を言いに来た？違う、商談をしに来たんです。商談。くぅ、もしかしてうちが天下のうぐもりグループ様と比べて小さい会社だからってからかってるんですか？え？どうしたんですか？小学生？あ、そっか。社会科見学で迷子になっちゃったんだね。僕が向こうに連れて行ってあげるよ。だから、違う！私はムクモトヒナ、22歳の大人です！大人！そんなんだからメガネしかアイデンティティがないって言われるんですよ！そんなこと言われたことないから！人生で一度も、ないから！くぅ、これうちが小さい会社だからって 100% からかってますよね。そっちのお姉さんも全く話を聞いてくれないし、からかうためだけに商談の時間を作ったんですか？からかってないですよ。小学生と勘違いしたのは申し訳なかったです。でも話を聞いてくれないって？このお姉さんが全然聞いてくれなかったんです。あれどんな風に話しました？どんな風にって、口で普通に話しましたけど、それがどうかしましたか？ああ、いや、それじゃ伝わらないですよ。でも、おかしいな。それじゃ伝わらない？ああ、僕は、オースケ。こちらは、ハルヒさんって言います。ハルヒさんは、そうだったんですか？ムクモトのやつ遅いな。どこを突き歩いてるんだ？昼飯を買いに行かせたいのに。ただいま戻りました。おい、ムクモト、遅いぞ。どこで寄り道してたんだ？いや、横溝部長、寄り道はしてませんよ。寄り道してないなら今まで何してたって言うんだ？何って決まってるじゃないですか。うぐもりグループとの商談です。はあ、うぐもりグループと商談？はい。嘘は言うんじゃない。うちなんかうぐもりグループがまともに相手するわけないだろ。お前はどうせどこかで道草を食ってた。違いますって、本当にちゃんと商談してたんです。交換職で次回の商談の約束も取り付けてきました。あのうぐもりグループとか？はい、そうです。嘘だろ。
来週の月曜日にうぐもりグループとオンラインで商談することになりました。なんだと？おい、今の話は本当か？うぐもりグループとの商談がうまくいってるって。社長は？はい、そうです。いやー、私もまさかうまくいくとは思ってなかったんですけどね。すごい、すごいじゃないか。まあ社長は私の手にかかればこんなもんですよ。え？最初は渋い顔をしてましたけどね、私があの手この手を使ってうぐもりグループの人間を怪獣させたんです。さすがだな横溝君。いや横溝部長は会社に残って。いたー。どうしたんだ向本君。ああ、向本も勉強のために商談に参加させたんですが、興奮しすぎておかしくなってしまったようです。そうか。まあ、向本くんは、まだ入社して1ヶ月だし、しょうがないよな。でも、貴重な経験ができてよかったな。よし、社長、いたー。おいおい、さすがに興奮しすぎだって。はっはっは。ああ、ところで、横溝くん。来週の月曜日のオンラインの商談には私も出させてもらうからよろしく頼む。はい、わかりました。月曜日楽しみにしてるよ。まあ、それでは失礼するよ。お疲れ様です。ちょっと横溝部長、ひどいじゃないですか。何回も足を踏んで。それになんで社長にあんな嘘を。会議室に来い。え？いいから来い。はあ、どうして会議室なんかに呼び出したんですか？周りに話を聞かれたくないからに決まってるだろ。向本、来週の月曜日のうぐもりグループとのオンライン商談は全て俺に任せろ。え？どういう意味ですか？そのままの意味だ。中卒のお前は何もするな。いや、私中卒じゃないんですけど。うるさい。T 大卒以外中卒みたいなもんなんだよ。俺は T 大卒、お前は中卒。どっちが商談に出た方がいいかはわかるだろ。お前は邪魔だ。俺に全部任せろ。はあ、わかりました。でも一点、うぐもりグループとの商談する際にお伝えしたいことがあるんですけど。お前のアドバイスなんていらない。中卒のお前なんかが思いつくことは俺には全てわかるんだよ。なんてったって T 大卒だからな。とりあえずお前はオンライン商談の機材のセッティングだけしろ。商談には社長と俺が出るから、お前は隅でちっこくしてろ。って、もともとちっこいか。ベッハッハ。これで手柄は独り占め。中卒もたまには役に立つじゃないか。うぐもりグループと商談を成立させたらきっとかなり出世できる。次期社長って言われるかも。これ完全に私の手柄を横取りしようとしてるだけですよね。手柄とかはどうでもいいんですけど、やっぱり悔しいです。私が初めて担当した仕事を横取りされるのは。緊張しながらも頑張ったんですけどね。でも上司の命令は絶対、ここは引くしかないですよね。でも横溝部長にあの話しなくて大丈夫でしょうか？まあ分かってるって言ってたし、きっと横溝部長なら大丈夫ですよね。そして迎えた月曜日。横溝くん、今日はよろしくな。はい、よろしくお願いします。で、社長、おニューのスーツですか？ああ、あの天下のうぐもりグループとの商談、我が社始まって以来の大勝負だから慎重したんだよ。今日は頼んだぞ横溝くん。君にかかってるからな。はい、大船に乗ったつもりでいてください。おい、向本。何でしょうか横溝部長。ちゃんと俺のことを見て勉強するんだぞ。はい。でもいざとなったら私が出てもいいですか？前回の続きの話もあると思うので。お前の出る幕なんてないんだよ。見てるだけでいい。絶対に出しゃばったりするんじゃないぞ。そんなことしたら承知しないからな。わかりました。大丈夫だよ向本くん。心配してるようだが、横溝部長は本当に優秀な人間なんだ。勉強させてもらいなさい。
わかりました。そろそろ時間なのでつなげますね。ああ、さっさとしろ。つながりました。今日はよろしくお願いします。部長の横溝です。代表の河本です。ああ、おい、向本、音声が聞こえてこないぞ。セッティングのミスをしてるんじゃないか。いや、ちゃんとつながってますよ。向こうの声が聞こえてきてないんだよ。それは喋ってないからだと思います。喋ってない？それはどういうことだ？無視ということか？我が社がうぐもりグループに比べたら小さいから舐めてるということか？いいえ、違います。正確には口では喋ってないんです。口では喋ってない？はい、手を見てください。なんだこの動き。これは手話じゃないのか？手話？そうなんですよね。今回うちの会社との商談を担当してくれるうぐもりグループの部署は耳が不自由な方が多いんです。だから手話での商談なんですよ。前回も手話で商談を行いました。おい、手話はわかるんだろ？この前の商談は横溝くんが担当したんだし。ほら、なんて言ってるんだ？どうしたんだ？素敵なスーツですねと言っています。そうか。じゃあ手話で向こうに挨拶してくれ。はじめまして。おい、うぐもりグループの方たちが困惑した表情でこっちを見てるぞ。本当に今の手話は合ってるのか？今の手話はうんちですね。本当にそうなのか？はい。向本くんは手話がわかるのか？わかります。昔耳の不自由な友達がいたので覚えたんですよね。この前の商談、本当に横溝くんがうぐもりグループと話したのか？もちろんですよ。向本に通訳させたんです。それならなぜ今回もそうしなかった？それは、いけると思って。ふざけるな。こんな大事な商談で。向本、とりあえず通訳しろ。私は何もするなと横溝部長おっしゃってたじゃないですか。いいからしろ。これは部長命令だ。わかりました。向本くん、お相手は何て言ってる？向本さん、この前はありがとうございました。向本さんとはこの前会いましたけど、お二人は初めてですね。このお二方はどなたでしょうか？と。紹介してくれ。社長と部長だと。横溝くんが前回の商談をうまくまとめたと言ってたよな。まさか新入社員の向本くん一人に商談に行かせたわけじゃないよな。そして向本くんの手柄を横取りしようとしたりしてないよな。その、後でゆっくり話を聞こう。この商談、向本くんに任せてもいいか？はい、もちろんです。その後、横溝部長は商談で一言も喋りませんでした。いやー、でも私がたまたま手話をやっててよかったです。うぐもりグループの商談のアポは横溝部長が取ったんですが、適当にうぐもりグループの話を聞いてたみたいで、担当部署の人間が手話での会話が必要だから向こうが通訳をつけると言ってくれたのにいらないって断ったようなんですよね。そして1時間後。今日はありがとうございました。ありがとうございました。それでは失礼します。ふぅ。すごいじゃないか、向本くん。あのうぐもりグループと契約を結ぶなんて。たまたまですよ。さっき話した私の友達とうぐもりグループの部長の春日さんが友達で、その話で盛り上がったりしたからだと思います。どんな理由でもすごいものはすごい。本当にありがとう、向本くん。いや、日頃の上司の指導の賜物だな、向本。直属の上司は誰だったっけか？そうそう、俺だよな。いや、俺に感謝しろよ。はぁ。優秀な人間は上司が誰であろうと活躍することが今回のことでよーくわかった。だがさらに、
優秀な上司がつけばもっと伸びるだろう。今のままじゃもったいない。何おっしゃってるんですか社長。横溝くん、君は倉庫整理課の課長に任命しよう。待ってください社長。そこは窓際部署ですよね。私は我が社唯一の T 大卒ですよ。有能な人間をそんなところに配属するなんて意味ないですって。有能な人間とは誰の評価だ。いや、ただの自己評価だよな。私は君を決して有能だとは思ってない。会社に入ったら学歴なんて関係ないんだ。勉強ができる人間じゃなく、会社に利益をもたらしてくれる人間が有能なんだ。今回の処遇が気に食わないなら辞めてもらって結構だ。こうして横溝部長は窓際部署に配属になったが、横溝部長のプライドが許さなかったのか、自ら退職していきました。私の部署には新しい部長が来て、今は横溝部長と違って丁寧に仕事も教えてくれて、部下に成果を上げさせようとしてくれる人なので、とても充実した日々を過ごすことができています。ちなみに春日さんとは良好な関係が築けていて、今度うちの会社とうぐもりグループで合同でプロジェクトを行うことになり、春日さんと一緒に働けることになった。今の手話分かりましたよ。あれですよね、なんでメガネもいるのかって聞きましたよね。そして春日さんはツッコミ役って答えましたよね。そんなポジションプロジェクトにいらないでしょ。じゃあ大助さんいらないじゃないですか。ツッコミ以外求められてないんですか僕は。春日さん、今更だけど最初に会った時はすみませんでした。知らなかったとはいえ失礼なこと言って。いえいえ、私唇を読んである程度会話は読めるので気づかない人も多いんです。横溝さんみたいに唇を動かさないで喋る人は何を言ってるかわからないんですけど。僕に謝るべきだと思いますけどね。一番の失礼を働かれているのは僕ですけどね。じゃあプロジェクトの話を進めましょうか。はい。スルー？ひどい。今のは二人とも分かってたでしょ。あれ、なんであなたがここに。冗談ですよ大助さん、構ってあげますから。幽霊が出たとかおかしなこと言わなくていいです。幽霊じゃなくて横溝さんがいるんです。え、どうしてここに。お前らのせいで俺の人生がめちゃくちゃになった。会社を辞めたことで家族に捨てられ、俺に残ったのは家と車のローンだけ。俺の人生はおしまい。こうなった原因を作ったお前らに復讐に来たんだよ。おい、手話をやめろ。あれから手話アレルギーなんだよ。やめろって言ってんだろ。ぬやる、とことん俺を舐めやがって痛い目に合わせてやる。横溝部長、後ろを見てください。後ろ。こんにちは。私たち何だと思う。やっほー。警察、なんでここに。うぐもりグループの社長に一日署長の依頼をしに来たんですって。タイミングが悪かったですね。似合ってるでしょ。でも警察の仕事ってどんなことするの。そうですね、いい機会だからお見せします。こういう犯罪者がいたら手錠をして、なあ、ロープを手錠にくくりつけて、ん、ロープ、そして窓から投げ捨てるんです。うわー。で、私は隣町の黒金署の浅見先輩に教わりました。間違ってます、絶対にその教えは間違ってますから。安心して、柱にロープをくくりつけてるから死んではないわ。バンジージャンプみたいなものよ。別にバンジージャンプをさせてること自体おかしいとか思ってないんだからね。いや、それは思っていいやつですよ。おかしいですから。俺署長やりたくない。でしょうね、これ見たら誰でもやりたくなくなりますよ。お嬢ちゃん、そんなこと言わないで。
将来はぜひ警察に。お嬢ちゃんじゃないです、私は大人、22歳ですから。え、何ですか。僕より年上なことに驚いたりしてないんだからね。それしてるやつじゃないですか、ムッキー。助けて。その後、横溝部長はしばらく宙吊りにされた後、警察署に連れて行かれ、刑務所に入ることになりました。本当に何をしてるのでしょうか。ちなみに、私が横溝部長が来てたのに落ち着いてたのは、大助さんと春日さんにおまわりさんが車内にいるって教えてもらってたからです。ふんふんふーん。頑張ってる自分へのご褒美に、美味しいお酒飲むの幸せ。しかも年賀されなかったし、最近いいことだらけですね。課長、逮捕。え？やった、雑んでる、てっこ巻き。コナンちゃん逮捕したよ。初めての逮捕嬉しいな。はい？なんで逮捕したんですか？未成年が飲酒してるって通報が。あなただったのね。もうとっくに二十歳超えてますから、お酒を飲ませてください。あ、でも子供ビールだこれ。あ、ならなおさら大丈夫ね。ちょっと店長、どういうことですか。通りで年賀されないはず。なんてひどい。工場長、なんだなんだ、そんな情けない声出して。でだけじゃわからねえんだよ、ちゃんと喋りやがれ。出たんです。出た？大便がか。違いますよ、子供じゃないんだからうんち出たこと報告しないですって。じゃあ何なんだよ。俺は忙しいんだ、さっさと言え。出たんです、幽霊が出たんですよ。あ、幽霊が。はい、最近工場員の間で噂になってたんですけど、本当にいたんです。アホらしい、幽霊なんているわけねえだろ。俺は茂蔵、55歳、小さな工場を営んでるものだ。小さいって言っても他の工場の何倍もの技術があると自負している。うちの工場は親父の代からこだわって製品を作ってきたからな。そんな俺たちの仕事が評価され、30年前からは大企業の花丸工業がうちとの取引を独占してくれて、小さいながらも工場員たちにいい給料を払ってやれてるんだ。仕事自体はうまくいってるんだが、最近は幽霊が出るとか工場員が騒いで鬱陶しいったらありゃしねえんだ。幽霊なんているわけねえのによ。本当にいるんですって。いねえっつの、見間違いだろ。俺見たんですよ、段ボールが勝手に動いてるところ。きっとあれだ、みんなが言ってたように借金苦で自らの命を絶った先代の工場長の霊が工場に未練があるから働いてるんだ。ざけんじゃねえ、先代の工場長は、うちの父親はまだピンピンしてるっつの。どいつもこいつも適当なこと言いやがって。だから情けない声出すなって言ってんだろ。出た。今度こそ代弁が出たのか。違いますよ工場長、あれを見てください。嘘だろ、本当に幽霊。だから言ったじゃないですか、先代の工場長の霊だ。だからうちの親父は死んでねっつの。でも幽霊ですよね、絶対に幽霊ですよね。段ボールが勝手に動くなんてことありえませんもんね。それは幽霊なんていう非現実的なものを信じてねえが、これは幽霊の仕業だとしか説明がつかねえ。近づいてきますよ、助けてください。しがみつくんじゃねえ。おい幽霊、あっちに行きやがれ。
よいしょ、よいしょ、よいしょ。え、女性の声がする。工場長、女性です。女性の幽霊です。工場長、女性に恨みを持たれるようなことをしたんじゃないですか。うん、わかった。工場長が浮気して、それを苦に自ら命を絶った工場長の奥さん。浮気なんてしてねえし、うちの神さんもピンピンしてるっつの。じゃあ何なんですか。知るか。来ないで。よいしょ、よいしょ。そこ邪魔なんでどいてもらえますか。幽霊に話しかけられた。あ、この声どこかで聞いたことあるような。もうどいてくださいってば。結構重いんですからね、これ。もしかしてお前ムクモトか。え、ムクモトってあのムクモトちゃん。工場長が何度も追い出してもめげずに来てたあのムクモトちゃん。嘘、ムクモトちゃん死んで霊になったの。違います、生きてます、生きてますから。めちゃくちゃ生きてますから。ちっちゃくたって生きてるんですって。何を言わせるんですか。もうとりあえず一旦起きます。あ、ムクモトちゃんだ。だからそう言ってるじゃないですか。なるほど、ダンボールで見えなかったってだけか。こいつはムクモト、とある会社の人間だ。こいつが初めて来たのは数ヶ月前。ちょっとお嬢ちゃん、ダメだって。子供が勝手に工場に入ってきたら危ないから、お外で遊んでおいで。違います、子供じゃないですから。私大人です、大人ですって。この工場と取引をしたくて来たんです。工場長に会わせてください。会社員ごっこか。うん、楽しそうでいいと思うんだけどさ。ごめんね、工場長忙しい人だし、ごっこ遊びには付き合えないと思う。というか、子供がこんなところにいるのを見たら絶対に工場長怒るって。今のうちに逃げた方がいい。マーサ、何が逃げた方がいいだ。やっぱ、工場長。よかった、工場長さん、お話があるんです。私、ムクモトヒナと申します。今回取引のご相談で。ガキがこんなところに忍び込みやがって。遊びで入っていい場所じゃねえんだよ。ここはいろんな機会があって危ないんだ。つまみ出してやる。おろしてください、おろしてください。だから言ったのに。あ、何か落ちた。え、どうしたんだマサ。工場長、これ見てください。あ、運転免許証。はい、この子のなんですけど。ムクモトヒナ、2001年3月14日生まれ。は？ 23 歳。そうみたいです。嘘だろ、大人みたいです。はい、どっからどう見ても大人じゃないですか。確かに私は少し小さいかもしれません。でもそれは早生まれだからです。成長が少し遅いだけですぐに大きくなるんですから。いやー、もうそんなに伸びないと。しゃー、へ、子供に威嚇されてビビってるんじゃねーよ。だから子供じゃないんですって。ああそうだったな、そこはすまね。まあいいですよ、心も体も大きいので許してあげます。もう突っ込まねえ。それで今日は取引の話をさせていただきたくて。そして取引はしねえ。いや、話だけでも。お前のところだけじゃなく他の会社の話も聞いてねえんだ。うちはな、花丸工業としか取引しねえって決めてるんだよ。花丸工業からそう頼まれててな。30年間世話になってて花丸工業には恩がある。うちは花丸工業を裏切ることはできねえ。申し訳ねえが引き取ってくれ。わかりました、今日は引き取ります。今日は何度来ても一緒だぞ。だとしても私も会社のみんなもこの工場の製品に惚れたんです。だから簡単には諦めません。
お前な。ということがあり、毎日のように来るようになったんだよな。で、なんで段ボールなんか運んでんだよ。毎日来ても何もやらせてもらえず暇じゃないですか。話も聞いてもらえないですし。だから私、友達に相談したんですよね。ちっちゃいお姉ちゃん、身長はもう伸びないかもだけど、きっと他にいいことあるよ。だから悩まないで。違います。ちっちゃくないし、身長のことで悩んでるわけじゃないです。ムクモトが身長以外で悩むことあるんだな。うん、私もそれにびっくり。あなたたち、私を何だと思ってるんですか。これでも大人なんです。いろいろ悩みはあるんですよ。どうやったら身長が伸びるかとか、本当に背はこれ以上伸びないのかとか、牛乳を飲んでも伸びないのかとか。結局身長の悩みばっかじゃねえか。違くて、今回は違うんです。仕事の悩みなんですよ。ふーん、その目信じてないですね。で、仕事の悩みって何？荷物が高い場所にあって手が届かないとか。そうそう、あれには困っちゃう。って違います。全然違いますから。手が届かないことに困ってるわけじゃないです。それ結局身長の悩みですし。なら何だっていうの？どうしても取引したい工場があるんですよね。でもその工場の工場長さんが話も聞いてくれなくて。どうすればいいと思います？じゃあね、お手伝いするとか。お手伝い？うん、リンね、欲しいものがあるときとかお手伝いするよ。そしたら買ってもらえるときある。子供はそれでいいかもですけど、案外大人も一緒じゃねえか。誠意ってそうやって伝えるものじゃない？なるほど、言われてみたらそうかもしれません。私そうしてみます。手伝ってみます。ということがあり、手伝うことにしたんです。私の誠意を分かってもらいたくて。子供に相談って、ムクモトちゃんやっぱり子供なんじゃ。違いますって。とにかく働かせてもらいます。そんなことしても話は聞かねえぞ。はい、それでもいいです。よいしょよいしょ。3ヶ月後。よいしょよいしょよいしょ。ムクモトちゃん誰よりも一生懸命働いてますね。ああ、あいつもう本来の目的忘れてるだろ。話くらい聞いてあげてもいいんじゃないですか。いや、話を聞くことが花丸工業への裏切りになるからな。話を聞いたりはしねえ。そうですか。こんにちは工場長さん。ああ、田中さん、どうも。ん？あの子はお孫さんですか？ああ、あいつのことは気にしないでくれ。で、今日はどうしたんだい？契約の話をしに来たんです。ああ、契約更新の時期か。わざわざ来てもらって悪いな。更新の話じゃないんですよね。なんだ、ただ寄ってくれただけか。なら茶でも飲んでけよ。ただ寄っただけではありません。あ、じゃあなんだって言うんだ。だから契約だよ。おいおい、今契約の話じゃないって言ったばかりじゃねえか。契約の話じゃないとは言ってませんよ。更新の話じゃないと言ったんです。同じ意味じゃねえか。同じ意味じゃないでしょう。契約の話は契約の話でも、もうオタクとは契約しないという話なんですから。なんだって。おいおい、冗談はよしてくれよ。冗談じゃありません。安い輸入品を使うので、もうオタクとの3億円の取引は終了させてもらいます。取引の終了？待ってくれよ。うちと花丸工業さんの仲じゃないか。30年間誠意を持って接してきたのに、こうしていきなり切り捨てられるなんて。せめて少し待ってくれ。急に契約を切られたら、うちは仕事がなくなる。花丸工業に言われたように、花丸工業としか取引をしてこなかったんだから。待ちませんよ。誠意とか関係ありませんから。
うちの会社はうちの利益になれば何でもいいんです。そんな。ということで今までお世話になりました。これからも頑張ってください。ってうちとの取引がなくなったんですし、すぐに潰れちゃうでしょうけど。終わった。花丸工業に誠意を見せるために今まで他の会社の話を聞いても来なかったんだ。うちとすぐに契約してくれる会社なんて。それでは失礼しますね。は？ぬわあ！やっちゃった。ちょっと何するんですか？すみません。でも工場長さん、話は聞かせてもらいましたよ。私たちがいるじゃないですか。ね、今こそ話を聞いてくださいよ。あ、工場長の孫？孫じゃないです。私は取引をお願いしに来てるものなんですよ。大人なんですよ。本当に諦めの悪いやつだな。諦めが良かったらまだ身長を伸ばそうだなんて思ってないでしょ。えっへん。そりゃ確かにそうだ。負けたよ、ムクモト。お前さんの会社、うぐもりグループと取引をする。まあ、お前さんとこの会社との取引だけじゃ、うちはすぐに潰れるだろうけどな。できるだけお前らの力になれるよう努力する。まあ、そうですよね。この工場と取引したい会社がいくつあるのかは知ってますけど、ずっと断ってきたし、うちほどの大きな取引をしてくれる会社はない。この工場は 100% 潰れる。潰れると分かってる会社と契約する会社があるとはね。アホな会社だ。うぐもりグループ？はい、そうですよ。あ、なんだ、田中さんも知ってるのか。俺はそういうのに疎くてな。知ってるも何も、天下のうぐもりグループですよ。日本一と言われる会社です。うちでさえうぐもりグループの仕事を受けてるくらいなんですから。そうか、お前さんはそんなところの社員だったのか。それなのにおごった態度なんて見せずに誠意を見せてくれてたんだな。だってそれほどこの工場に魅力を感じましたし、これから仲間になる工場です。上とか下とかないですからね。花丸工業とは大違いだ。花丸工業は毎年値下げを要求してたからな。下請けなんだから元請けに従えと。もっと早くお前さんの話を聞いておくべきだったよ。そうすれば潰れずに済んだ。何言ってるんですか。潰すなんてことさせませんよ。いや、潰れるのは間違いない。3億円の取引がなくなってしまったんだから。うちの工場の最後の納品はお前さんの会社にすることになるだろう。ちょっとちょっと、そういうこと言うのは私の話を聞いてからにしてください。取引の話まだしてないじゃないですか。うちは30億円の取引をしたいと思ってるんです。30億円？はい、もちろんすぐにとは言いません。まずは花丸工業さんと取引をしてた3億円分の取引で大丈夫です。うちから融資させていただくので、30億円の取引ができるよう工場員の増員と工場の拡大をしていただけたらと考えているんです。それなら潰れませんよね。潰れない。本当にそんなことしてくれるのか。はい、ありがとう、ありがとう、ムクモト。これでうちの工場は助かる。ありがとうはこっちのセリフですよ。この工場の製品を買い取るということは、うぐもりグループもうちと同じ分野で勝負してくるということか。あ、そうだ、ちょうどいいから伝えようっと。社長のレオンさんから花丸工業さんに伝言です。うぐもりグループは花丸工業とはもう取引をしないとのことです。なんだと。30億円の契約はキャンセルさせていただきます。もしかしてその30億。はい、この工場との取引のために使わせてもらいます。ひどいじゃないか。ずっと誠意を持って取引してきたのに。誠意？うぐもりグループはこの工場の製品を利用して作った製品を花丸工業から買っていましたが、年々品質が下がっていました。再三取引の金額を上げるから製品の質を元に戻してほしいとお願いしてきましたが、
うちが金額を上げてもさらに品質の悪いものを下ろしてましたよね。ああ、いやそれは。だからうぐもりグループとしては御社と契約を切って自社で製品を開発することにしたんですよ。いいだろう、契約破棄で。でもきっと後悔することになるぞ。うちの会社は何十年もこの製品を作ってきたノウハウがあるんだ。この市場でうちにかなう製品など作れるものか。それはどうですかね。ま、結果が楽しみですね。そして数ヶ月後。工場長、工場長。おお、ムクモトじゃねえか。どうした。花丸工業に勝ちました。うちがシェアを独占したんです。おお、やったじゃないか。この工場のおかげですよ。もともとうちは花丸工業の製品ではなく、この工場の製品の質がいいから花丸工業と契約してましたしね。そこを花丸工業は勘違いして、海外でかなり安く作られてる粗悪品を使い、ただでさえ解約されていた製品をさらに解約したので、当然の結果ではありますけど、とにかくこれはチームの勝利です。ああ、これからもよろしくお願いします、工場長。こちらこそだぜ。工場長。田中さんじゃないか。どうしたんだ。お願いです。うちと再び契約してください。この工場と契約を切ってから全く製品が売れないんです。このままじゃうちは潰れる。どうかどうかご慈悲を。田中さんよ、それは都合が良すぎると思わねえか。また契約してほしければ誠意を見せろ。誠意を。誠意。うぐもりグループは花丸工業みたいに他の会社と契約するなとは言ってこないし、ラストチャンスをやったつもりだったんだけどな。こいつにはムクモトのような根性はなく、3日間頼みに来ただけで、それ以降は顔を出さなくなり、その数ヶ月後には会社は倒産したらしい。俺に残ったのはこんなゴミだけ。二足三文の値段をつけても売れないし、どうすればいいんだ。本当にムクモトとうぐもりグループには感謝しねえとだな。いや、大変大変です、工場長。ああ、で出たんです。今度こそ出たんですよ、幽霊が。アホ、この前も結局幽霊じゃなかっただろ。今度こそ本当なんですってば。ほら、あのベルトコンベアのところ見てください。誰もいないのに手が出てきて製品を勝手に組み立てる。本当に手だけ。よいしょよいしょ。って、ムクモトじゃねえか。何してんだよ。見てわかるでしょ、働いてるんですよ。というか、このベルトコンベアの位置高すぎません？高くねえ、お前の身長が低いんだ。低くないですから、私は高いです。で、何してんだよ。だから働いてる。そうだ、私うぐもりグループの社員だった。忘れてたんだ。さっさと帰れよ。霧のいいところまでやってきます。よいしょ。お前な。こうしてうぐもりグループに助けられた俺たち、うぐもりグループが困った時は俺たちは全力で力になろう。もちろんムクモトが困った時にもな。それで三重原さん、今日は何のご用件ですか？僕でよければ伝言預かりますけど。まあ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 、大したことじゃないし、オスケ君に聞いてもらえればいいわ。オスケ君、中国製の安い鉄に変えるから8億円の鉄はキャンセルで。え？これ聞こえなかったかい？しょうがないからもう一度言ってあげるよ。中国製の安い鉄に変えるから8億円の鉄はキャンセル。今度こそ聞こえたろ。じゃあ失礼するよ、この後レディーとの予定があるんでね。ちょっと待ってください、宮原さん。僕は三越場大介。最近父さんが体調を少し崩しているということで、父さんの経営する工場の手伝いをするためにやっていた仕事はお休みをもらっている。よいしょ。
よいしょ。久しぶりの肉体労働はきつい。かなり体がなまってるな。いや、若いんだからもっとピシッとしないと。ピシッと。君より年を取ってる僕の方がいい肉体してるなんてダメだよ。ほら見てよこの筋肉。うわびっくりした。宮原さん、おはようございます。大介くん、おはよう。その腕時計、1万円くらいの安物じゃないか。ダメだよ、時計は無理しても高いもの買わないと。ほら見て、僕のはロレックスの2000万円する時計だよ。2000万円、すごい。まあ君も僕を目指したまえ。でもこんな工場なんかにいたらいつまでも僕みたいになれないと思うけどね。それよりお父上を呼んできてくれるかな。実は父は今体調崩していて工場に来てないんです。この人は宮原さん、うちの工場とおじいちゃんの代も含めて60年間取引をしてくれている車の製造会社の方だ。悪い人じゃないのかもしれないけど、ナチュラルに人を見下してくるから僕は好きになれないんだよね。なるほどなるほど。お父上は筋肉がないからね、僕みたいな健康な体になる努力をしないからそうなるんだ。だから何度もプロテインを飲むように勧めてるのに。それで宮原さん、今日は何のご用件ですか。僕でよければ伝言を預かりますけど。まあ大したことじゃないし、大介くんに聞いてもらえればいいよ。大介くん、中国製の安い鉄に変えるから8億円の鉄はキャンセルで。え、あれ聞こえなかったかい。しょうがないからもう一度言ってあげるよ。中国製の安い鉄に変えるから8億円の鉄はキャンセル。今度こそ聞こえたろ。じゃあ失礼するよ。この後レディーとの予定があるんでね。ちょっと待ってください、宮原さん。なんだい、僕は人気者だからね、時間があまりないんだ。用があるなら手短に頼むよ。どうしてですか。60年の付き合いのうちとの契約をどうしてそんな簡単に。だから言ったろ、中国の安い鉄に変えるって。今はね、時代は中国なんだよ。中国、安いだけじゃなくクオリティも高い。なんたってあれだけ人がいる国だからね、マンパワーがすごいんだよ。それに比べてこの工場は10人もいないだろう。中国の工場とこの工場じゃ圧倒的差があるんだよ。そんな、今まで誠実に父は宮原さんの会社と取引してたのに。誠実さ、そんなの必要ナッシング。僕が求めるのはお金と名誉、それだけだよ。中国の鉄に変えることで大幅なコストダウンができる。つまり会社から成果を認められて出世し給料が上がる。中国の鉄に変えることは僕が求めることにマッチしてるんだよ。お願いです、宮原さん。この通りです。取引をやめられたらうちの工場は潰れてしまいます。うんうん、潰れればいいんじゃない。え、弱き者が淘汰されるのは自然の摂理。僕みたいな強者しか生き残れないのさ。かわいそうだけど、上に上がっていくためには弱者を切り捨てていかないとなるんだ。恨まないでおくれよ。そんなこと言わずに考え直してください。父に相談して値段を下げられないか考えますから。聞く耳ナッシング。そもそもこの工場には未来が感じられないんだよね。どうしよう、このまま帰られたら本当に取引がなくなってしまう。そしたらこの工場はおしまいだ。なんとか引き止めないと。ということでもういいよね。失礼するよ。ちょっと待ってください。その手を離してくれるかな。僕のロレックスの時計が汚れるだろう。君のような弱者が触れる時計じゃないんだよこれは。ここで手を離したらこの工場は終わりだ。離せって言ってるだろ。大介、その手を離しなさい。父さん、体調が少し良くなったから様子を見に来たんだ。
話は全部聞いていた。父さん、どうすればいい？8億円キャンセル。いいじゃないか。何を言ってるの父さん。だが、こちらも条件を出させてもらいます。条件？下請けの工場ごときが条件を出してくるなんて何様なんだい。まあいい、僕は心が広いからね。とりあえず聞いてあげるよ。8億円分キャンセルとおっしゃるなら、一生宮原さんの会社には納品しません。それでもいいならうちとの契約をキャンセルしてください。な何を言い出すかと思ったら、結構結構コケコッコ、逆に助かりますよ。その言葉忘れないでくださいね。そちらこそ僕と違ってもうお年なんですから、いつボケるか分かりませんからね。ボケて忘れたとかやめてくださいね。じゃあ今度こそ失礼します。ふう。父さん、なんであんなこと言っちゃうんだよ。宮原さんのところに契約をキャンセルされたら、うちの工場は。お前も宮原さんもうちの工場を舐めすぎだ。え？まあ見てろ父さん。ふん、ふん、ふん、ふん。宮原。なんですか社長。あ、もしかして中国の鉄を仕入れた件で表彰をしたいとか。ああでもちょっと待ってください、今はボディメイク中なので。いいから社長室に来い。わかりましたよ、もう休憩時間だっていうのに。人気者は辛いな。表彰なのに人が少ない。社長、僕は人がいてこそ輝く人間です。ギャラリーをもっと増やしてください。この動画を見ろ。うん、動画？これは衝突試験の映像ですか？ああそうだ。あらあら、ひどいありさまですね。これだから他社の車は。違う、これはうちの車だ。え、うちの車？またまた強情だわ。うちは業界ナンバーワンの耐久性じゃないですか。そこがうちの車が売れている理由ですしね。そんなうちの車がこんな潰れ方をするわけ。するんだよ、貴様が中国から仕入れた鉄を使ったらな。え、いや、そんなはずは。いや、鉄一つでここまで変わるはずで、たかが鉄ですよ。この鉄を両手で持ってろ。あ、はい。行くぞ。何をするんですか社長。おりゃー、暴力反対。で、あれ、社長の鉄が折れてる。お前に持たせたのは三越芝鉄工所の鉄、そしてこっちが中国の工場で作った鉄だ。ありえない、こんな粗悪品を納品するなんて。粗悪品を納品した中国の工場側が悪いんじゃない。わしが中国側に確認を取ったら、中国側はこの値段だと車に使えるような鉄は売れない、そう言ったと言っていた。それをお前が聞き流して契約を取ってきたんだろ。聞き流してなんて言いません、ちゃんと英語でやり取りしました。 Do you speak English? I like 筋肉。貴様、この程度の英語もわからないのか。 TOEIC 900点と履歴書に書いてあったような、あれは嘘だったのか。違います、本当です。今日はちょっと調子が出ないだけで。もういい、とにかく三越芝鉄工所との契約を再開してもらえるよう頼んでこい。もし取引を再開してもらえなかったら。わかりました、すぐに行ってきます。くっそ、あの工場名、適当な鉄を送るなんて。まあいい、これくらいの苦難僕にはどうってことない。工場長に再契約してやると言えば泣いて喜び再契約するだろうしね。ちゃっと済ませちゃうか。ちょっとそこのレディー、何でしょうか。この行列は何だい。近くに行列のできるラーメン屋でもできたのかい。違いますよ、皆さん三越芝鉄工所と契約したくて並んでるんです。なんだって。私も今から並ぶところなんですよ。ん、
というか、あなたはよく見たら天下の加算の印財閥の御令嬢。はい、そうです。私のことをご存知なんですね。パーティーで見かけたことがあるんだ。あ、やっほー椿。あー、大行列だね。レオンさん。もしかして天下のうぐもりグループの社長、うぐもりレオン。はい、そうです。どうして今までは他の企業が御子柴鉄工所と契約しようとすることなんてなかったのに。御子柴鉄工所から連絡があったんです。今まで取引していた会社との独占契約がなくなったから取引できると。その独占契約のせいで今まで他社との取引ができなかったんですよね。私やレオンさんも含め、御子柴鉄工所とはずっと契約したかったんです。御子柴鉄工所は日本の中でもトップクラスの鉄を作っている工場ですから。そうだ、忘れていた。先代社長、今の会長が昔御子柴鉄工所との契約を結ぶ際、こっそり契約書に独占契約の文言を書いて、うちが独占契約できてるんだった。まずい、このまま他社と契約されたらうちの車のアドバンテージがなくなってしまう。あら、行ってしまわれましたね。お腹が空いてきた。レオンさん、かなり並んでますし、今日は諦めてご飯でも行きましょう。私とお食事に行くのが嫌なんですか？嫌じゃないけど、一軒だけなら前みたいにたくさんお店行くのは嫌だよ。大丈夫です。今日行くのはフードコートですから、移動しなくて済みますよ。全店制覇しましょうね。いや、移動が嫌なんじゃなくて。さあ行きましょう、レオンさん。めんどくせえ。行こうか。お待たせして申し訳ありません。押さないでください。押さないでください。すごい人だ。まさかこんなに人が集まるなんて。だから言ったろ、お前も三重原さんもうちのことを舐めすぎだって。父さんの言った通りだったね。すごいや、うちの工場は。その契約ちょっと待った。三重原さん、どうされたんですか？どうされたんですかじゃないだろう。どうして他社と契約してるんだ。うちとの独占契約を破るつもりなのかい。何言ってるんですか三重原さん。そちらからもう取引をしないと言ってきたんじゃないですか。いや、僕はそんなこと一言も言ってないね。何ですって？もしうちとの契約を破ると言うなら、契約書に書いてある通り違約金100億円払ってもらう。そんなめちゃくちゃな。めちゃくちゃも何も、大輔くん、これが契約ってものだよ。よし、これで一安心。ここに契約破棄の書類があるんですが、三重原さん、あなたのサインもあります。そうだ、この前書いてたんだ。これで契約違反だなんて言わせませんよ。ちょっとそれ見せてくれ。なんてことするんですか。申し訳ないね、わざとではないんだよ。ほら、僕ってマッチョだろ。力加減は誤ったのさ。いや、筋肉がありすぎるとたまにこういうことがあって不便なんだよ。卑怯です。卑怯？何を言ってるんだい。まあとりあえず我が社と独占契約をこれからも。ここに契約破棄の書類があるから続けませんよ。あれ僕が今破ったはず。ちょっと貸してくれ。ふんぬらばー。ここにもありますよ。え、たくさんあるのでいくらでも破ってください。そうか、三重原さんが破ったのはコピーだったんだね。あ、原本は金庫にしまってある。もういいですか。取引をやめる際言ったように、もう御社とは一生取引をするつもりはありません。三重原さんもそれでいいとおっしゃっていましたよね。確かに言ってたよ。それではお引き取りください。皆さんをお待たせしてますので。どうする、
このまま会社に帰ることなんてできない。さすがの僕でもクビにされてしまう。それどころか会社自体がなくなるかも。考えろ、僕ならこれくらいの逆境をどうにかできるはずだ。嘘、そうだ。そんな態度取っていいのかい？はい、僕にそんな態度取っていいのかいと言ってるんだ。大介くん、僕は君から2000万円受け取らないとなんだよ。何を言ってるんですか？この時計を見たまえ。僕の2000万円する時計に傷がついてる。これがいつついた傷かわかるかい？この傷はね、君がこの前僕の腕を掴んだ時にできた傷なんだよ。いや、そんな傷なかったじゃないですか。嘘だ、あの時についた傷なわけありません。その証拠はあるのかい？証拠はないんだろ。君が腕時計を触ったのは事実だしね。君は今認めたよな、腕時計を触ったこと。今の会話はボイスレコーダーで録音してる。さあ2000万円出してもらおうか。そんなお金ないです。そうかそうか、そうだよね。君なんかが2000万円持ってるわけないよね。でも僕も鬼じゃない。契約破棄の書類の原本を今ここに持ってきて、契約解除をなかったことにすれば弁償は勘弁してあげるよ。さあどうするんだい、お父上。まあ決まってるよね。息子さんを助けるために書類を持ってくるって選択肢しかない。ちょっと待っててください。父さん。お待たせしました。ごめん父さん、僕のせいで。ああそれと、新しく契約をし直そうと考えてるんだ。そうだな、中国の工場と同じ値段での契約にしよう。はい、何ですかそれ。認めないなら2000万円払ってもらうことになるが。卑怯すぎます。こんなのずるすぎる。なんとでも言いたまえ。世の中は結局勝ったものが正義なんだ。卑怯でも何でも勝てばいいんだよ、勝てば。まあ負け犬の君には一生わからないだろうけどね。三原さん、これを持ってお引き取りください。なんだいこれは。お金？はい、2000万円ちょうどあります。何してるのさ父さん。契約じゃなく2000万円払う方を選ぶっていうのか。そういうことです。大介、前にも言ったが、お前も宮原さんもこの工場を舐めすぎなんだ。独占契約さえなくなれば2000万円くらいすぐに回収してみせる。うちの工場の鉄は日本一だという自負があるからな。うぬぼれやがって。この2000万円はもらっていくからな。ああ、その後うちの工場は日本中の会社と契約し、宮原さんの会社は車の製造会社の中で一番耐久性が低い車となり、車が全く売れなくなり会社は倒産することに。うちにしたみたいな独占契約を他にもやっていたそうだから、そんな会社潰れてよかったよね。でもごめんね父さん、僕のせいで2000万円。大丈夫だ、すぐに戻ってくるから。え？会社は潰れたが、僕にはこの2000万円がある。この金で起業してやる。僕ならうぐもりグループ以上の会社を作れるはずさ。そしていつか三越芝鉄工所を潰してやる。ガチャ。え？じゃあ連れてくわよサトル。はい。なんだい君たちは。どうして手錠を。詐欺罪で逮捕したのよ。詐欺罪？はい、通報があったんです。高級時計を傷つけられたと嘘をついて、あなたが2000万円騙し取ったと。本当に傷つけられたんだよ。傷つけられたのは本当かもしれないけど、時計が2000万円ってのは嘘でしょ。三越芝鉄工所の工場長が見抜いてたんですよ、偽物だって。
どこで手に入れたのかも詳しく聞かせてもらうからね。まずい。パワー。あ、マキさん大変です。手錠をちぎろうとしてます。大丈夫よ、この筋肉偽物だから。え、筋肉が偽物？触ってみて。だ、やめろ、触るんじゃない。あ、プニプニしてる。タオルだ。そういうこと。見え張って体を大きく見せてただけ。まあ本当に筋肉だったとしても手錠をちぎったりできないけど。へー、こうやってマッチョに見せかけられるんだ。別に僕もしようかなとか思ってないんだからね。さ、連れてくわよ。うわ、痛い、引きずらないで。あ、軽すぎ。どうしてこんな軽いの？タオル出してみます。うわ、タオル全部出したらガリガリ。うわ、見るな。こうして宮原さんは詐欺罪と偽物のブランド品を仕入れたことで逮捕された。宮原さんが逮捕されたことで偽物のブランド品を売ってる他の人たちも逮捕されたとか。宮原さんは全身見栄で固められた人間だったんだな。僕は宮原さんを反面教師にして身の丈のあった人生を歩んでいこう。でもすごいや父さん、よく偽物の時計って分かったね。長年物を作ってきたんだ。それが偽物かどうか見極める目はある。そっか。こうして父さんの体調が戻り、僕は自分の会社に戻ることになった。父さんは本当にすごいや。まだまだ足元にも及ばない。父さんみたいに自分の仕事に誇りを持てるよう、これから頑張っていきたいな。シュシュメシュシュメ、我ら噂町ちっちゃいものクラブ、いい感じだね。おい、メジャーデビューできるクオリティ。4人はメンバー欲しいと思ってたから、ムクモトが入ってくれて助かるよ。人生で一回は歌手になってみたかったんですよね。武道館行きましょう。私たち4人なら行けますって。武道狩り行く。リン、武道好きだもん。リン、武道館ね。あの子たち楽しそう。ひな？あ、お姉ちゃん奇遇だね。もしかして今の見ててくれてた？私たち今の曲で武道館目指すんだ。ああ。グループ名はちっちゃいものクラブ。お姉ちゃん応援してね。いいんだ。え？何が？ひなずっとちっちゃいって言われるの嫌がってたじゃん。まあそうだけど、今回は別に言われてないでしょ。いや、自分でちっちゃいものクラブって名乗っちゃってるでしょ。うわ、盲点だった。やべえ、うまくごまかせてたのに。なんでごまかせてたかわからないけど、ごまかせてたよね。私はちっちゃくないです。みんなは5歳だけど、私は23歳なんですからね。でっかいものクラブにしましょう。でっかいもの。スモモたちがちっちゃいからちっちゃいものクラブでいいだろう。ムクモトは一番大きいからセンターにしてあげる。それでどう？わあ、それならいいですよ。ちょろい。ちょちょいって何？し、ちょろいだし。そっか、大きいからセンターか。えへへ。うん、5歳児に手のひらの上で転がされてる妹。とにかくお姉ちゃん、応援よろしく。よし、じゃあもう一回練習しよう。ちっちゃき者たち、胸を張れ。惜しく手を振れ。まあ楽しそうだからいいか。あ、あのさ、ひな。あ、どうかしたの？お姉ちゃん、話があるんだけど、練習が終わったらいい？あ、うん、いいよ。私はかすみ、28歳、旦那のりょうと2人で暮らしている。そんな私はお兄ちゃんがいて、私、ひなの順番に生まれた3兄弟。今回の話っていうのはお兄ちゃんのことなんだよね。ふう、いい感じ。お待たせ、お姉ちゃん。で、話って何？あのさ、お兄ちゃんから最近連絡来たりした？いや、来てないけど。そっか、
じゃあこの話全く知らないんだね。この話って？今お兄ちゃんとひろみさんとうちの間でトラブルになってるの。え？ひろみさんってお兄ちゃんの奥さんだよね。どうしてそんなことに？実はさ。おい出てこい。おい、ちょっと何お兄ちゃん急に来て。やっと出てきたか。旦那はいるか？りょう？いるけど。おいりょう、話がある、出てこい。お兄さんどうしたんですか？どうしたんですかじゃない、俺はもう全部わかってるんだぞ。え？ああなんだその態度は。りょう困ってるじゃない。お兄ちゃん怒鳴るのやめて。どうして来たのか、どうして怒ってるのかちゃんと説明してよ。って、え？ひろみさん？そのお腹は？はい、妊娠してるんです。おめでとうございます。そっか、妊娠したんだ。おお、おめでとうございます。あ、いや、お前何がおめでとうだ。ぐわ、何してるのお兄ちゃん。りょうから手を離して。ひろみのお腹の子はな、こいつの子なんだよ。は、はい。つまりお前の旦那が俺の嫁を妊娠させたんだ。りょう、慰謝料払え。な、何それ。ごめんなさい、かすみちゃん。え、本当に妊娠させたの？そんなわけないだろ。そんなことしてないって。しらばっくれるつもりか。お兄ちゃん落ち着いてって。落ち着けるわけないだろ。証拠はあるの？りょうとひろみさんが浮気してたって。証拠ならある。ひろみの携帯の LINE を見ろ。え、嘘。そこにはホテルに行ったことやお腹の子がりょうの子だというメッセージがたくさん。りょうもそのことを認めている内容もあった。りょうのアイコンだし、りょうの名前。これは絶対にりょうだ。そんな、りょう私のこと裏切ってたの？違う、俺はこんなラインしてない。本当だって。これで分かったろ。慰謝料500万円払ってもらう。じゃないと許さない。裁判もするし、寮の会社にも突撃するからな。さあ帰るぞひろみ。うん。あ、ちょっと待って、お兄ちゃん。違うんだよかすみ。絶対に俺はそんなことしてないんだ。信じてくれよ。信じてくれって言われても、あのラインを見ちゃったのよ。信じられないって。そんなことがあったの？うん。それで今りょうとは別居中なんだ。りょうは浮気を一向に認めないし、お兄ちゃんは慰謝料をずっと請求してきてて、もう最悪。大変だったねお姉ちゃん。私どうすればいいんだろう。りょうとは離婚した方がいいのかな。でもさ、あのラインを見た後でも、りょうは裏切ってないんじゃないかって思っちゃうんだよね。どうして？りょう嘘つくとき、ほっぺを書く癖があるの。でも一回も書いてなかったんだ。それに今まで女の子がいる店にも行かず、私に一途でいてくれたし。まあ若いとき遊んでないと逆に危ないって聞いたりもするけどさ。そっか、お姉ちゃんはりょうさんを信じたいんだね。うん。でも LINE を見たし、もう 100% 黒なんだけどね。ショーとは限らねえ。え？すももちゃん、私たちが調べてあげるよ。うん、調べてあげる。はい。その代わりちっちゃいものクラブを宣伝しろください。うん、それでウィンウィンだね。よし、じゃあ行くよ。ちっちゃいお姉ちゃん行くまし。善は急げだよ。うわ、引っ張らないでください。どうしよう。うわ。どんまい、ちっちゃいお姉ちゃん。なんくるないさ。そういうこともあるよね。じゃないですよ。あー、もうびちょびちょじゃないですか。銭湯で牛乳をおごるから許せください。え、いいんですか？やったー、背が伸びる。でも銭湯代はムクモトが払ってね。
私たちそんなにお金ないから。いいですよ、それぐらい。だって大人ですから。わーい、じゃあ行こう。お風呂行ってから調査しようね。お姉ちゃんも行く？私はいいや。というかひな、牛乳代より銭湯代の方が全然高いからね。って聞こえてないか。ひなに相談することじゃなかったかな。あの子体だけじゃなく心もちょっと幼いところあるし、自分一人で解決するしかないか。でもどうやって？数時間後、ご飯作るのも面倒だからどこかに食べに行こうっと。そして私が外に出ようと扉を開けると、お姉ちゃーん！もうちっちゃいお姉ちゃん危ないよ。ごめんなさい。どうしたのひな？わかった、わかったの。え？すっごいことわかったの。いや、今調査に行ってたんじゃなくてお風呂行ってたんだよね。体はポカポカしてるし、口の周りに牛乳ついてるし。うわあ、本当だ。子供みたいで恥ずかしい。大丈夫マシ、今に始まったことじゃねえ。まあスモモたちは銭湯に行ってた。だよね、銭湯では何もわからないでしょ。それがね、わかったんだよ。リンたちわかっちゃったの。え、わかった？うん、お姉ちゃん、実はね。嘘。じゃああれは。もしもし、お兄ちゃん。おい、お前の旦那どうなってんだ。いつまで経っても慰謝料振り込んで来ないぞ。あいつが払わないならお前から請求するけど、それでもいいか。奥さんの洗濯前の下着見てみな。なんだと？何意味のわからないこと言ってるんだ。じゃあ切るわね。あ、ちょっと待て。この電話でお兄ちゃんは怒ったみたいで、翌日うちに来ると LINE が来てた。ちょうどいいや、寮も呼んでこの件の決着をつけよう。昨日はよくも途中で電話切ってくれたな。そんな態度取ってると裁判を。って寮、お前来てたのか。やっと慰謝料払う気になったんだな。だから俺は知りません。絶対に慰謝料は払いません。まだ認めない気か。お兄ちゃん。ひな、なんでお前も。お姉ちゃんの言ったように、ひろみさんの洗濯前の下着は見た？え？ああ見たさ。でもそれがどうしたんだ。お兄ちゃん、本当に見たのね。やっぱり見てなかったとかはなしよ。ああ、昨日ちゃんと見た。どういうこと？ああ昨日電話でな、ひろみの洗濯前の下着を見ろって意味のわからないこと言われたんだよ。え、それってどうした？ひろみさん、今下着を脱いでもらってもいいですか？何言ってるんだ。そんなの嫌よ。男性には違う部屋に行ってもらうので脱いで見せてください。おい、急に何を言い出してるんだ。いいから脱いでください。あ、いや、その女の子の日なんですよね。女の子の日？え？私銭湯に行った時、たまたまひろみさんのこと見ちゃったんです。その時ひろみさんの白い下着が染まってました。いやその、そんなわけないだろ。だってひろみは妊娠してるんだぞ。そうよ。昨日下着を見たのにそんなこと言ってるってことは、お兄ちゃんもグルってことだよね。何を言ってるんだ。妊娠を偽装して寮からお金を騙し取ろうとしたんでしょう。そうだったんですか。違う、そんなことするわけないだろ。というかあのラインだってあるんだ。寮とひろみができてて寮の子ってのは間違いないだろ。そうよ。そうだ、あのライン。あれ、ひろみからラインが来た。なんでこんな時にラインを。え、私は送ってないわよ。いや来てるぞ。ほら、お前らは詐欺しますって。今送ったのはひろみさんじゃないわ。え、隣の部屋にいたこの子たちが送ったんです。送ったのはスモモ。 LINE のアカウントを作ってひろみと同じアイコン、アカウント名にして送ったんだ。これでひろみちゃんが二人になったの。なあ、そうか、
同じ手を使って LINE を偽装したんだな。おい、スモモもよくやるて。パパのふりしてママにおやつ買ってきてって送ってる。だから気づいたんだよね。ほえー、お兄ちゃん、そうなんでしょ。りょう、ちょっと携帯貸して。お、うん。今ひろみさんにスタンプを送ったわ。この前見せてもらった画面にスタンプが送られてなかったら偽装したってことが確定する。さあ、 LINE を見せてちょうだい。どうしたの？見せられないの？おい、ひろみ、逃げるぞ！うん。あ、ちょっと待ちなさい！よし、ちっちゃい子クラブ、フォーメーション C。え？とりゃあ！あみ、なんだこれ！出れない！助けて！助して！助してよ！すごい。ちっちゃい子はやるときはやるんですよ。え、へん。ちっちゃい子ってもう認めちゃってるじゃん、ひな。ちっちゃいのにこんなことできるなんて本当にすごいや。ちょっと、りょうさん、失礼ですよ。大人のレディーにちっちゃいなんて。自分で言ってたのに。それより、りょう、ごめんね。りょうのこと疑っちゃって。いや、かすみは悪くないよ。あんなの見せられたら誰だってそっちを信じちゃうって。あんな嘘、夫婦でつくと思わないしね。ひろみさんの膨らんだお腹はただ太っただけみたい。お兄ちゃんがそのお腹を見て私たちを騙してお金を盗めるんじゃ、そう思いついてこんなことをしたそうだ。こんなことをした理由は借金があるからだそう。二人ともギャンブルが好きでそれで借金を作ったんだってさ。本当にどうしようもないよね。その後、お兄ちゃんとひろみさんはというと。おい、借金の回収に来たぞ。今日こそ500万円返してもらう。で、なんでこんなことになってんだ？あ、犬さん！なんだ、お前らから借金してたんだな。犬塚、平次。あれ、お嬢。この人たち詐欺をして500万円返済しようとしてたみたい。でも私たちがそれを見抜いて詐欺を阻止したんです。えへん。だからこの人たちは500万円は持ってないよ。なるほど。どうしますか、犬塚さん。とりあえずいつものパターンでいいだろ。そうっすね。あー、そろそろ新しいカニ漁船買わないとっすね。乗せすぎてやばいっすもんね。そうだな、てめえのことも乗せないとだしな。カニ漁船？ああ、ベーリング海域のカニ漁船にお前らは乗るんだ。そこでカニをたくさん取って借金を返すんだよ。シャチの餌にならないようにだけ気をつけて。あれ、犬塚さん、今俺のことをカニ漁船に乗せるとか言ってませんでした？ああ、言ったぞ。てめえ、俺の写真撮ったら報酬を渡すって SNS で流したろ。てめえのせいでいつもいろんな奴に付きまとわれてるんだよ。あ、いや、犬塚ファンに写真を売ろうと思って。でも自分でずっと犬塚さんに付くのは面倒だと思ってやったんですけど、ダメでしたかね。ダメに決まってんだろうが。とりあえずてめえはカニ漁船に乗せる。いやこうして3人はカニ漁船に乗ることに。2人からはカニ漁船で稼いだお金で慰謝料も支払ってもらった。かなり辛い思いをしてるみたいだけど、まあ自業自得だからしょうがないよね。ありがとうね、ちっちゃいものクラブのみんな。えへん。ちっちゃいものクラブの宣伝よろしくな。もちろんだよ。さあみんな練習しましょう。そうだね。よし、頑張ろう。進め進め、我ら噂町ちっちゃいものクラブ。みんな可愛いな。ってことで俺のこと戻してくれるよな？戻すわけないだろ。それより覚悟しろよ。お前には9億円の損害賠償を請求するからな。は
はあ？損害賠償？何言ってるんだよ。請求するのは当たり前でしょ。あんたのミスで9億円の損害が発生したんだから。おいおい、サキ、幼馴染じゃねえか。そんなの関係ないし、ミスをして逃げた時点でもうあんたのことを幼馴染だなんて思ってない。ったく、下手に出てりゃいい気になりやがって。もう会社に戻るのはやめた。というか、最初から戻る気はなかったんだけどな。戻る気がなかった？ああ。じゃあなんで会社に来たのよ。ん？働くふりをして金を盗もうと思ったんだよ。かなり儲かってるって聞いてたからな。なんですって？よいしょっと。何をまいたんだ？ガソリンだよ、ガソリン。ガソリン？3億円持ってこい。3億円持ってこないと会社を燃やすぞ。なんだと？レオンさん、話って何ですか？どうせオセロやろうとかだと思いますけど、忙しいので手短にお願いします。オースケさん、今日は大事な話なんですよ。社長としてご主人様はオースケさんのことを呼んだんです。え、社長として？いつものようにふざけた呼び出しだと思ったのに。そういえばみんないつもと違って真面目な顔してる。お見たろう。あ、はい。何ですか？出発進行。え？だから出発進行だよ。電車？あ、もしかして電車ごっこやるとかですか？なんだ、やっぱりふざけてたんじゃないですか。本気で出発進行って言ってるんだよ。はい。大輔くん、兄ちゃんは出航って言いたいんだよ。え？そう、出発進行、略して出航。違う、出発進行略して出航って言うわけじゃないですから、漢字が違うし。富太郎、遅れてる。遅れてるとかそういう問題じゃ。出航？出航って言いました？うん、言ったよ。冗談ですよね。冗談で社長室に呼んだりしないよ。いやいや、たまに新しいダジャレを思いついたとかいう理由で呼ぶときありますから。しかも布団が吹っ飛んだとか何十年も前からあるやつ。でも今回は本当に大事なよう、大輔さんに出向を告げるために呼んだんですよ。そんな、僕なりに今までこの会社に貢献できるよう頑張ってきたつもりなのに、いきなり出向だなんて。ここが大輔さんの出向先です。教えてください、僕の何が悪かったんですか？何も悪くないよ。何も悪くないのに出向？つまり僕のことが純粋に気に食わなかったってことですよね。もういいですよ。大輔くん、ちょっと待って。富太郎、出発進行しちゃった。ご主人様、出向です。僕は大輔、23歳、天下のうぐもりグループと言われるうぐもりグループの本社で死に物狂いで今日まで働いてきた僕。だんだんと仕事を覚え戦力に慣れてきてると思ったのに、急に出向だなんて。しかも辞令の紙を見ると出向先は幸の薄工業はうぐもりグループの関連会社ではあるんだが、最近大きなミスを犯し倒産寸前の会社だ。そんな会社に送り込むなんて、本当に僕のこと嫌いだったんだな。そして翌日。はあ、憂鬱だ。でも会社の命令に逆らうわけにはいかないし、行くしかないよな。はい、よし。おはようございます。うぐもりグループ本社から来た大輔と申します。今日からよろしくお願い。あ、カモン、ブフォー。いきなり何するんですか？何をするんですかじゃないだろう。お前のミスのせいで9億の赤字なんだぞ。それなのに今まで電話も出ず無断欠勤しよって。はい、聞いてるのか、涼介。いや、ちょっと待ってください。僕涼介じゃなくて大輔です。
何言ってるんだ、どっからどう見ても凌介だろ。違うんですって。誰ですか凌介って。この後に及んで言い訳をしよって。どうしたのお父さん。凌介が来たんだ。え、凌介が。ほらここにいる。嘘、本当に凌介がいる。凌介、心配したんだからね。だから僕は凌介じゃない。まだ言うか。あれ、お父さん、この人凌介じゃないかも。さっきまで何を言ってるんだ、どっからどう見ても凌介だろ。お父さん、よく見て、メガネの縁の形が凌介と少し違う。え、だ、あ、本当だ。お前もしかして本当に凌介じゃないのか。え、だからさっきからそう言ってるじゃないですか。殴ってしまい申し訳なかった。え、お父さん殴ったの。本当にごめんなさい。あ、いえ、もういいですよ。でもメガネの縁でしか違いがわからないって、そんなに僕と似てるんですか。似てるよな。ええ、とってもよく似てる。そんな人いるんですね。そこまで似てるなら間違えるのもしょうがない。あ、ちょうど写真があるぞ。あ、本当ですか、見せてください。これだ。はぁ、そうよね、あまりに似てて驚くわよね。本当にメガネの縁の少しの違いだけだからな。お父さんが間違えるのも無理ないわ。ちょっと待ってください。え、どうした。似てる要素メガネしかないじゃないですか。メガネ以外別人でしかないですよ。よくメガネの縁だけの違いとか言えましたね。そうか。いや、私にはわからない。親子揃ってどんな目をしてるんですか。まあとにかく凌介さんじゃないって分かってもらえてよかったです。ちなみに凌介さんって。あ、凌介はね。凌介。ん、なんだよ。さきパパ。さきパパじゃなくて社長と呼べと言ってるだろ。いいじゃんか、さきと幼馴染で昔からの付き合いなんだから、そんな固いこと言うなって。お前な、ここは会社なんだからそういうところはしっかりしろ。はいはい。それでさきパパ、どうしたんだよ。頼んでた発注もしたんだろうな。その確認をしようと思って。したした、ちゃんとしたっての。言った通り、お前以外の誰か二人にも確認してもらってトリプルチェックをしたか。そんなのしてねえよ。どうしてしてないんだ、毎回するように言ってるだろ。どうしてって、発注の個数のミスをするなんてベタなこと俺はやらないからだよ。やらないのにそんな確認しても無駄だろ。完璧だから安心しろよ。人間いつミスを犯すかわからないんだ。一人で責任を負わないためにもちゃんと確認を。ああ、わかったわかったよ、今度からするっつの。本当にサキパパは細かいな。だからサキパパと。だからわかったっての。まったく。発注書出したよな。うん、やっぱり出してた。ってあれ、これ。その翌日。凌介、凌介。お父さんどうしたの。凌介がまた何かやらかした。見てくれ。何この発注書。100個でいいところを100万個発注してる。ああ、このせいで9億の大赤字だ。9億。だから複数人で確認するように言ってたのに。さき、凌介のやつはどこにいる。今日は見てない。あれ、机に紙が。やめるわ凌介。え、嘘でしょ。あいつ自分のミスに気づいて逃げたんだな。許せんってことがあった社員なんです。昔からチャランポランでミスは多かったんだけどね。まさかここまでのミスをしておいて逃げるとは。おかげでうちの会社は倒産寸前だ。そうか、この会社が倒産しそうになってるのは凌介さんのミスのせいだったんですね。ああ、こんな会社に出向だなんて。大介君、君が不憫だ。あ、いえ。
悪いことは言わない。うちを辞めて早く違う仕事を探した方がいい。残念だがこの会社はもうどうしようもない。うぐもりグループの本社に融資を頼んでも見たが断られたしな。レオンさんたち融資を断ったんですね。ええ、うちの会社はうぐもりグループに見限られたんです。もうおしまいよ。僕は辞めません。え、どうしてだ大介くん。今言ったようにこの会社に未来はないんだぞ。僕は皆さんと一緒です。うぐもりグループに見捨てられてこの会社に来たんです。このまま見捨てられた僕たちがレオンさんたちの思い通り沈んでいくのは悔しいじゃないですか。だから僕この会社をどうにかします。え、どうにか立て直してレオンさんたちをギャフンと言わせます。社長、サキさん、協力してくれませんか。そうだな、このまま終わったら悔しい。そうね、私たちもこの会社を終わらせたくないし。やろうじゃないか大介くん。やりましょう。やった、改めてよろしくお願いします。そしてこの日から僕はサチノース工業の社員として働くことに。うぐもりグループの時に作ったコネクションを使い営業先を開拓し9億円の損失を埋めるために毎日走り回った。社長、サキさん、契約取ってきました。また取ってきたのか。すごいすごいよ大介くん。でもこれじゃまだまだ9億の損失は取り返せないですよね。ああ、そうだな。でももうこれ以上は。僕がどうにかします。大介くん、僕は寝る間も惜しんで走り回った。そこまで頑張るのはただレオンさんたちをギャフンと言わせたいから。このまま終わってたまるかという反骨心だけで頑張ったんだ。でも、はあ、ダメだ。打つ手は全部打ったけどこれじゃあ半分くらいしか損失を埋められない。もっと何か特別なことをしないと。でも何も思い浮かばない。結局僕は捨てられるに値する人間だったんだろうな。あれ、髪が降ってきた。設計図。これってこれを作れば。そして翌日、社長、サキさん、これ見てください。これは新しい商品です。これを作れば多めに発注してしまったあの商品と抱き合わせで売れると思うんですが。すごい、これならいけるかも。やってみる価値はあるな。でも大介くん、どうしてこんなものを思いついたんだ。信じてもらえないかもですけど、夢でこの商品の設計図を見たんですよね。夢？はい、うぐもりグループは僕らのことを見捨てましたけど、神様は見捨ててなかったんですよきっと。そうか、そういうことなのか。これ作ろうよお父さん。ああ、俺にかけよう。僕があれを夢、なぜそう思ったかというと、あの後すぐに眠ってしまい、もう一度起きた時には設計図はどこにもなかったから。だから夢だと思ったんだ。あんな設計図がたまたま僕の手元に落ちてくるわけないしね。何はともあれこの商品が売れれば会社は立て直せる。頑張るぞ。そして数ヶ月後、お父さん、大介くん、見てこの新聞。俺たちが作った商品が大ヒット、売り切れ続出。やった本当にすごい売れ行きみたいだよ。 SNS でもかなり話題になってるし。これなら間違いなく黒字になる。それだけじゃなく過去最高の売り上げだろうな。これも全部大介くんのおかげだよ。本当にありがとうな大介くん。君がこの会社に来てくれて本当によかった。いえ、こちらこそありがとうございます。諦めずに一緒に戦ってくれてよかった。本当によかったよ。これでレオンさんたちにも一矢報いることができた。今頃みんな僕を追い出したことを後悔してるだろうな。チース。え、はい。おお、みんな元気にしてたか。サキパパ、やっぱりやめるのやめるわ。どうして大介くんが2人。もしかして大介くん影分身の術使えたりする。ちっかー、どっからどう見ても僕じゃないでしょ。
涼介さんですよ、涼介さん。写真で一度しか見たことない僕でも分かってるのに。あ、大介くんじゃなくて涼介か。実物を見るとさらに似てるわね。確かにメガネは似てます、似てますけど、それ以外は似ても似つかないですからね。涼介、今さら何をしに来た。何をって言ったろ、やっぱりやめるのやめるって。新聞で見たけどかなり売れ行きがいいみたいじゃん。だから戻ることにしたんだよ。もう俺のミスなんて関係ないくらいに稼いでるだろ。あんたね、あんたのせいで私たちがどれだけ苦しんだと思ってるの。倒産仕掛けたのよ。ミスしておいて自分は逃げるなんて。おいおい、そんな怒るなって。こうして倒産せず売り上げも絶好調なんだからいいだろう。というかむしろ俺のおかげじゃね。俺がミスしたからこんな商品開発できたんだろう。涼介、貴様だ。違う、あっち、僕は大介だ。あ、すまん、紛らわしいのよ涼介。だからあっち。あ、ごめん。もう僕よりあなたたちがメガネかけた方がいいですって。ってことで俺のこと戻してくれるよな。戻すわけないだろ。それより覚悟しろよ、お前には9億円の損害賠償を請求するからな。はあ、損害賠償？何言ってるんだよ。請求するのは当たり前でしょ。あんたのミスで9億円の損害が発生したんだから。おいおい、サキ、幼馴染じゃねえか。そんなの関係ないし、ミスをして逃げた時点でもうあんたのことを幼馴染だなんて思ってない。たく、下手に出てりゃいい気になりやがって。もう会社に戻るのはやめた。というか最初から戻る気はなかったんだけどな。戻る気がなかった？ああ。じゃあなんで会社に来たのよ。ん？働くふりをして金を盗もうと思ったんだよ。かなり儲かってるって聞いてたからな。なんですって？よいしょっと。何をまいたんだ？ガソリンだよ、ガソリン。ガソリン？3億円持ってこい。3億円持ってこないと会社を燃やすぞ。なんだと？ほら、さっさとしろよ。あ、やめてください、そんなこと。やめないっつの。いや、ラッキーだぜ、こんなに楽して大金を手に入れられるなんて。ほらほら、早く持ってこないとお前らの大切な会社燃えちゃうぞ。いいのか？えっくはい、3、2、1。あ、わかった、わかった、持ってくる、持ってくるから。こりゃこれからも金をもらえそうだな。なんだ雨？いや、室内に雨が降るはずない。くんくん、ガソリン？ガソリンが上から降ってきた。どうして？ん？あ、社長、もう渡さなくていいです。でも会社が今火をつけたら涼介さんが燃えますから。あ、自分ごと燃やす勇気ありますか？くた、助かった。今警察を呼びますね。くっそー、どうしてこうなるんだ。途中までうまくいってたのに。誰だ、誰が俺にガソリンをかけたんだ。その後警察が来て涼介さんは逮捕され刑務所に入ることになった。9億円の損害賠償も払うことになり、涼介さんは一生をかけてそのお金を払っていくことになりそうだ。でもどうして天井からガソリンが降ってきたんだろうか。また神様の仕業？今回の件は不思議なことばかりだ。それからサチノース工業は例の商品が大ヒットで過去最高売上を叩き出し、倒産どころか企業規模を大きくすることに。そして僕はというと、出向先での功績が認められたのか本社に戻ることに。お久しぶりです、レオンさん、マモルさん、花子さん。あれれ、ブスだね、小見太郎くん。兄ちゃん、ブスだねだとただの悪口になるから、ブスーっとしてるねって言いたかったんでしょ。そうとも言うね。でも大介くん、どうして機嫌悪そうなの？
当たり前でしょ。あんな風に追い出しておいて結果を出したら手のひら返しって都合が良すぎるでしょ。本当に人のこと何だと思ってるんですか。ごめんごめん小見太郎。でも小見太郎ならすぐに結果を出して帰ってきてくれると思ってたから。そうやってまた適当なことを。大輔くん、これからも期待してるからね。え、はいはい、そう言ってまたすぐに出航させるんですよね。分かってるんですよ、あなたたちのやり口は。すっかりひねくれてしまいましたね。はっ、じゃあ失礼します。ご主人様、守くん、言わなくていいんですか。守くんが設計図を見せて助けたこと、ご主人様が上からガソリンをかけて助けたこと。わあ、言わなくていいよ。今回の出発進行はね、小見太郎に自信をつけてもらうためだったから。兄ちゃん、出航ね。もちろん大輔くんならあの会社を救えるって目論みがあったからだけどね。期待通り営業先を増やし、新しい商品の販路を増やしてくれた。だからこそあの商品が大ヒットしたからね。二人は本当に大輔さんに期待してるんですね。ああ、そうなんですよね。なんだよ、そういうことだったのか。僕を成長させようと僕に期待して出航させたのか。それならそうと言ってくれたらよかったのに。でも今回のことで自信がついたし、レオンさんとマモルさんが僕に期待してくれてることが分かった。これからその期待に応えられるよう成長していこう。いや、期待をいい意味で裏切れるように頑張っていかないとね。